ちょっと怖い。セレストは、うん、外国人選手がすごいからね。ほう。ガンバと違って。何を言ってんだ。うちのめちゃめちゃすごいがな。セレストですよね今。まあジルマール。ジルマール。でトニーニョ。トニーニョ。外国人。外国人選手。ワールドカップ経験者ですかね。うん、言うたって。アレイニコフ。アレイニコフ。どこ代表でした。アレイニコフ。だからあの旧ソ連です。旧ソ連。フルネーム言えます？アフリックツベーバーですよ。あ、お、アフリックツベーバー。うん。こっち行こう。まずはい、はい、マルキ。マルキーニョス田中。マルキーニョス田中。ボケばっかり。マルキーニョス田中。トニーニョは、うん。トニーニョはちょっと変わってるんですよ。変わってるかも。うん、トニーニョ伊藤。トニーニョ伊藤。もう帰らせていただきます。とりあえず。ごめんなさい。他でも島田選手、その他チームで、うん、その外国人選手という枠でどんなもんでしょう。実際に肌と肌と合わせてみて、その今年はやっぱりストイコビッチが、ストイコビッチ何やねんいう感じだったね。何やねん、その何やねんは。やりすぎやんいう感じ。やりすぎやん。もう桁が違う。うまいなあいう感じで。小高さん誰が一番いいですか。小高さんは体小さい方じゃないですか。うん、でかい人って嫌ですか。いやそういうのはあまりない。ないんですか。まあだからやっぱりレオナルドとか、うん、ね。それだからまあ。うん、その個人としても嫌だし、そのチームにいかにマッチしてるかっていうところでね、うんうんうん、だそういうとこと思うけど、うん、そりゃもう現役のブラジル代表だから ね、その辺ね、あそこの柏はそれとやってることはすごいですよね。でもね、うん、プレシーズンであのバディと、うん、どうでした、やられました。ヒリングセリオータなんか俺のこれに胸やったからね、上からガーン。はあ、そんなにすごいんや。何が違うんすか、女。何が違うんだよね。小田さん、このご意見番、何が違うんすか。まあ、それは運動能力も違うだろうし、うん、やはりブラジル代表と日本代表の試合を見てる時なんかでも、はいはい、やっぱり、まあ、歴史が違うっていうね、言ってしまう。やっぱり、うん、いろんな意味ちゃうもんな。いろんな意味でちゃうもん。よう分かれへん話は。よう分かれへんの。でもいつかは、いつかはね、いつかはその世界レベル、日本も世界レベルには取る。当然ファンとして見てます。ファン他のファンのサッカーファンはどうなんですか。やっぱ熱いでしょ。熱いですか。あ、そうっすか。うん、東京とか柏とか見ましたけど、で柏とか、うん、その鹿島っていうのは、うん、なんかこう村おこしみたいな感じで、まあその全体がね、だから その行事があったらみんなガッと行くっていう感じでね。大阪の場合はサッカーもあり野球もありね、選択肢が多い。風俗もあり。風俗はあんま関係ないの。乗りツッコミできるかな、やばいかな、まあ後で教えたろ乗りツッコミ。いろんなことがある。いろんなことがあるとね。あーそうか、勝負したな今。勝負したな。そのサッカー解説してる場合ちゃうの。ほんで笑ってる場合ちゃうのから。あ、そういろんな選択肢があるから。まあその中でもサポーターの人でもいろんな応援の仕方がある。はいはいはい。もう一個感動したあったんですよ。どんなそんな大好きなやつ。セレストの絶対落ち着けたらダメですよ。落ち感動の話。感動の話、うん、ごっつい感動の話、うん、この前柏レイソルの試合で、うん、僕スターティングメンバーが入ってなく、はい、サブメンバーで待ってたんですよ、はい、アップでベンチに行って、はい、スタンドからサポーターが、はい、エミリオ、久高出せ、久高、久高出さんかい。試合始まってすぐずっと言ってて、で後半残り15分僕が出てきたら、エミリオほんまに出してないですね。うまい。僕はもう完全な川川とになったの。どっかで見たことがある、ね、コマーシャルかなと思う。いや、ある意味、うん、サッカー界の川とやわ。いや、春男児や。うん。ほんまに出してないです。あ、すいません。でも、そういうキャラクターはついてるから、ね。いや、でも試合出たらなんか久高さん浮いてるもんな。なんか、いや、ほっとってや。ええ意味でね。ええ意味で。ええ意味で。まあ早くね、うん、この首位争いを。そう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 。とりあえず早くこの大阪ダービーが1位2位ぐらいのその首位でのこの争いをこの大阪のファンは待ち望んでますんで、こんな下の方でぐらーっとしてるとこじゃなくて、やっぱり1位2位でのその大阪ダービー早く見たいですけど、うん、見たいですね。どうですか。うん、近い将来ありますかね。あります。あります。大丈夫です。セレッソは行きますんで頑張ってついてきてください。うお、来たで。
ついていきます。なんでやねん。そんなお前、俺も思い切って言うだろ。冗談、冗談。思い切って言うだろ。冗談、軽い。言うとって、パン、言うとって。ついてこいよ。嫌な振り方すんな。嫌な、喋りにくいやん。ちょっとガンバの前にちょっと。ガンバ皆さん。ガンバ皆さん。ガンバの皆さん、チームメイトに言うてどうだよ。今ちょっと調子悪いですけども。もう、確実に上に行けるように。行って。みんなで頑張ってますんで。もう、サポーターの方もね。ついてきてください。はい。今シーズン、そして来シーズンも様々なドラマを生み出す原動力になるのはやはりプレーヤー一人一人のサッカーにかける情熱なのです。来年もスタジアムでテレビの前で心のこもったプレーに大きな声援を送ってください。